よいこちゃん、はい、出会い中って知ってる？うん、わかる。あ、ネットでよくいるやつでしょ。そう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 、10歳のよいこちゃんでも知ってたか、うん、それをねやってみるっていう体験型のゲームがねあるのでやります。エンドレストいきなり見ちゃうから、エンドレストはどうやら5つあるっぽいですね。全部回収しよう。じゃあ出会い中はこちら、出会い中はこちらじゃなかった、新規登録か。間違いないんだけど、まあ、間違いは確かにないんだけどね。出会い中はこちらです。はい、うん、じゃあちょっとごめん、いきますよ。オッケー、はい、じゃあいきます。はい、新規登録します。名前決められるのかな、テンション。このゲームには性的な描写が一切含まれておりませんだって。あ、よかった。お詫びとしてホラー要素。あ、いいね。あ、いい、メンヘラみたいな感じ。うーん、うん、あ、名前登録できますか、もしかして。しかも性別も変えれるの。え、これは変えれないの、わかんない。もしかしてあのユリルートがあるんですか。ちょっとユリルート希望なんですけど。あ、G マサルでいきますね。え、何、顔に出てる、好み出てるよ。ああ、壁が出ちゃってるかな。あ、じゃあ G マサルね、と言います。よろしくお願いします。はい、あ、心だけなんだ。うわー、 G マサルうぜーこいつ。よし、完了っと。90歳の G マサル、初めての出会い中ね。うわー、きつい。俺は表示された画面を眺めながら一人つぶやいた。お前どこで登録してんの、この どこにいんの。もうなんかもうさ、もうなんかホテルにいない。もう横好き満々だね。なんかちょっとこいつさ、なんで今回恋活アプリマリーズをさ、ちょっとデリヘルと間違ってるんじゃない、大丈夫。恋活アプリマリーズ、今流行りのマッチングアプリというやつである。なんかさ、婚活じゃなくて恋活っていうのがいいよね。そうだね、なんかその結婚前提じゃなくてさ、そういうイラストやだ。マッチングアプリとは恋愛や結婚などの男女の出会いを目的に作られたアプリのことだ。まずはスマホにアプリをダウンロードして、自分の名前や顔写真、簡単なプロフィールを登録する。まあ怖いけどね、うん、こういうのやったことないから分かんないけど、うん、うん、そしてマッチングした異性の会員とチャットで会話を重ね、仲良くなったら実際に会ってデートする。簡単に言うとそういうシステムのものらしい。じいさん初めてだからね。一昔前は出会い系なんて呼ばれて危険なイメージが強かったが、最近の若者はもっと気軽に恋人探しの手段の一つとしてマッチングアプリを使っているようだ。まあでもなんか実際はじいさん あの友達のじいさんもで、マッチングアプリでね、付き合って結婚した人とかいるからね、うん、え、そうなの。うん、まあ別にいいんじゃないと思うけどね。ある調査によると、恋人が欲しいと答えた20から39の未婚男女のうち約 20%、 5人に1人がマッチングアプリを利用した経験があるという結果が出ている。ほーん、なんか我々興味なさすぎてウケるよね。へえ。正直俺自身はネットで知り合った素性のわからない人と会うことに抵抗がある。まあわかる。出会い系とマッチングアプリは厳密に言うと違うらしいが、俺からしたら似たようなものだ。相手がどんな人かわからない、悪意を持った恐ろしい人間かもしれないのに会うなんて怖すぎる。じゃあなんで登録したんだよ。それに自分の顔写真をインターネット上に公開して全世界に晒すのも嫌だ。もし誰かに保存されて悪用されたり、コラ画像に使われたら、ちょっとそれは意識過剰かもしれないな。なんて考えるとゾッとする。そうそうそう。まあ、コラ画像にしたくなるほど面白い顔はしてないと思うが。そんな俺がどうしてマッチングアプリを始めたのか。話は今日のお昼に遡る。実際何歳なんだ？あ、大学生なの？あ、じいさんの大学生の時の話です。都内某大学、あ、T 大ね。これは重要なのでしっかり板書しておくように。では、レジュメの3ページ目を開いてもらって、時刻はもうすぐ昼の12時。2限目の講義は100人ほどが収容できる大教室で行われていた。大学2年生の俺、G ・マサルはいつものように机にノートを広げ、教授の言葉を書き写していた。
高校までとは比べ物にならない広々とした教室、マイクを通して拡散される、穏やかな教授の声、いつも通りの光景だからこそ、うん、いつものとは違う異物が先ほどほっきゃーやめなかった先ほどから気になって仕方がない斜め前に座っている赤髪の男とアヒル口の女、ほう、うん、先ほどからずっとコソコソしたりイチャついたりしている、いやー講義中にイチャつくやつ無理だわなんか普通にすごい嫌だもん、なんか、うん、何のために来てんだよとはなるよね。出たアヒル口の女ねえ、あ、やってちょっとアヒル口の女のものにして。私いつもと違くない、わかる？ちょっとさ、もう一回やってくれる？なんで？いや、いいから、ちょっと面白かったからもう一回やってねえねえ、今日私いつもと違くない、わかる？かわいい。は？なんだろう、なんかいつもより可愛くね。そうかでしょ、いつもと前髪の巻き方変えてみたの。ちょっとさ、ま、待って、前髪っていうのやめてくれ。前髪ね前髪でいや、前髪だって、なんだ前髪って、折り紙みたい。いや、前髪ね前髪だどうぞ。さすが私のカレピー天才。やば。カレピー。ふざけやがって。ちょっとジーマさん嫉妬が強いな。なんか嫉妬が強いんだよな。大学はお前らがイチャつく場所じゃねえんだぞ。講義を受ける気がないなら邪魔だから帰れ。やがり弁なんだろうな、ジーマさん。そんなことを思いながらバカップルをにらみつけていると、女の方が俺の視線に気づいた。ちらねえ、あっくん、なんかあいつ私のことめっちゃ見てくるんだけど、怖い。え、あっくんにボコられちゃうのマジかよ。おい、お前赤髪の男がこちらを振り向いて思いっきりガン飛ばしてくる。ティアラが美人だからって勝手にジロジロ見てんじゃねえよ、ティアラなんかティアラってつける割にはちょっと漢字がちょっと嫌だな。なんか別のなかったかな。うん。いや、ティアラね。ティアラか。いい名前だ。はぁ、あ、別にそういう理由で見てたけど、そらららら。まさる滑舌が。というか、お前なんだよ、そのバカみたいな奇抜な髪型、赤髪は YouTuber 気取りかよ。すみません、あの心の声 ね、やっぱジーマソルね、ちょっとジーマソルね。俺はただうつむいて小さくそう返した、うん、ジーマソルメガネかけてなんかトップスズボンの中に入れてるんだろうな。あ、ぽいな、想像つくもんな。男はその様子を見て満足したのか、また二人だけの世界に戻っていった。ティアラもさ、そんな肩が露出したセクシーな服着るなよな、うん、だからああいうオタクっぽい男に狙われるんだって、うんうん、あー、ごめん、ログ開いちゃったあっくん、マジウケる。いや、何が面白いんだよ確かに見た目いかにも陰キャっぽいし、彼女とか絶対なさそうだよね。あははあははジーマサル、かわいそうに彼女作ってやるからなくそ、俺は真面目に授業を受けただけなのに、なんで赤の種にそんなこと言われなきゃいけないんだ。今に見てろよ、俺だって、いや、それでマッチングアプリに登録したんか。俺だって彼女くらいすぐに作ってやるからな。まあでも確かにジーマサル、ちょっとやっぱ女性と経験をね、こうなんかしたらなんか一皮向けていい感じになるかもよ、うんうん、確かにこうして今に至る。まあでもいきなりホテル行っちゃうのまずいと思うわ。なんかちょっとでなんかマッチングアプリの使い方間違ってると思う。うんうん、彼女なんて大学生になれば自然とできるものと思っていたが、現実はそんなに甘くないらしい、うん、まあなんかいるよね、なんか大学生だったら完全に勝手に恋人できると思ってる人。うん、いるよね、いるよね。大学に入学してからすでに1年が経過したが、彼女どころか同性の友達すら一人もできていなかった。え、同性の友達もいないの？だからもうちょっとこいつに問題ありそうだけどな。だからもう不本意だが、マッチングアプリにでも頼るしかないのだ。ちょうど今マリーズというアプリが7日間無料キャンペーンをやっているというのも都合が良かった。はい、
7日間もあればなんとか10人くらい、いや1日2人で計算したら14人くらいは会えるかもしれない。ん？あ、1日に2人会うってこと？ちょっとやばいな、想像するだけでニヤニヤが止まらない。ちょっとやばいね、うん、ちょっと勘違いしてるぞ。うん、ちょっと勘違いが過ぎるかな。改めてスマホの画面に目を落とす。まずはチュートリアルだな。お、婚活アプリマリーズへようこそ。あ、これ押せばいいの？お、運命の人に出会いました。内気で女性とうまく話せず、彼女に恋愛歴イコール年齢でしたが、マリーズのおかげで彼女を作ることができました。共通の趣味、婚籍予定、素敵な女性と出られてマリーズさんありがとう。マリーズのおかげで美人にモテまくり。これやばくない？札束の風呂入ってるよお前。これ札束があるから。そう、札束があるから入ってくれてんだよ。自分に自信がつき、どんどんモテるように。会社でもピチピチの新人さん、誘惑されちゃう。俺も仕事もうまくいくようになり、ダントツトップです。そこの君を今すぐマリーズを始めよう。これはよくあるやつだね。プロフィール、条件、いいね、いいね、はい。プロフィール画像の登録か。使えそうな顔写真なんてあったかな。そう思い、スマホの写真フォルダを開いてみる。うん、おう、ダメだ。ソシャゲのスクショとラーメンの写真しかない。ちょっとこいつはダメだ。こいつはダメだ。ソシャゲのスクショ何やってんすか、ジーマサルさん。何やってんだろうね。仕方ない、今から適当に自撮りするか。カメラを起動してっと。まあでもなんだろうな、まあ、これといった特徴はないけど、まあ、そのダメな点も特にないからいいんじゃない？まあそうだね。うん、なんか微妙。風呂場の鏡で見る俺はもう少しイケメンな気がするんだけど。うん、補正かかっちゃってるからね。うん、俺って写真写りが悪いタイプなのかな。ちょっとそういうところ良くないと思うな。うん、こういうとこだね。まあとりあえずこれでいいや。なんかでもちょっとピースしてんの良くないと思うけどね。そのまま写真をアップロードしてふと思いとどまった。そういえば少し前、女子高生の間でスノウちょっと似てるね。スノウという、画像加工アプリが流行っていた気がする。そのアプリを使って顔写真を加工すると、自動で目が大きくなったり輪郭が細くなる補正がかかって盛れるらしい。どうしよう、プロフィール写真って加工とかした方がいいのかな。あ、どうする？あ、した方がいいでしょう。なるほどね、じゃあします。せっかくだし加工してみるか。写真の印象は大事だもんな。まあ確かにね。スノウのアプリをダウンロードしてっと。スノウ始める。はい、へえ、猫耳にウサ耳、犬耳、いろんなスタンプが選べるんだ。面白いな。これは JK がハマる気持ちわかるかも。え、試しに猫耳つけてみるか。ちょっとなんかジーマさんやっぱちょっと変。うわ、オーマイガー。あー、背景がな、寄っちゃってるんだよな。加工あるあるだね。お、なんか漏れてる気がする。そうかな、猫耳もかわしい、かわいいし、これは女子受け間違いなしだな。写真はこれで OK。 写真はこれで OK って言っちゃうあたりもちょっとやばいよね。麻痺、自分の顔だとね、麻痺しちゃうんだろうね。ああ、まあ確かにね。次は客観的に見れなくなっちゃうんだ。ああ、まあ確かに。でかさ、ジーマさんはさ、ちょっとなんつうの、自分の意識高いもんね。あ、なんか俺はもう少しイケメンなはずだとかさ、なんか一人一、ね、日に二人会って14人だみたいな。もう前提だもんね。そう。前提でいるもん、ね。そうなんだよね。ちょっとやっぱそういうとこあると思うわ。じゃあちょっとプロフィール文は考えられるんですか、我々で。俺のことをちゃんと知ってほしいし、できるだけ細かく書いた方がいいよな。よし、こんな感じでいいだろう。保存しよう。あ、自分で書いちゃったんですか。あ、いきますよ。暇なのでアプリ始めました。ぶっちゃけ使い方がまだよく分かってません。くさ、うわ。ちょっとくさーっと生やすタイプよくないと思うわ。
一応都内のそこそこ有名な大学に通ってますかっこ笑い。このわらも良くないんだよね。うん、なんだろうな、なんか誠実さがないよね、このまず前半の3分でね、性格は優しい真面目とよく言われますが、自分ではクールな一匹狼タイプだと思ってる実感、ね、これはやだわ深夜アニメ大好きで咀嚼ハイ課金税、いやこれ書かない方がいいよこれ、FCO アイドルマスターズマイスターズあマイスターズだアイドルマイスターズが激アツ、よろしくわら、このわらふざけてんだよな、いやちょっとな、えちょっとさ添削入れるならどこに入れる、まず暇なので、はい、でいらない、わかってませんの、あの W もいらないでしょ、うん、いらないね、有名な大学通ってますとか、そこそこ有名な大学通ってますとかはいらないでしょう。まあ大学生ですでいいもんね。そうとか、まあ、ただの大学に通ってます、うん、なんか最近アプリ始めました、使い方はまだ分かってません、大学生ですとかの方がいいよね。そう都内の大学に通ってますとか、ああそうだね、都内の大学に通ってる大学生ですみたいな、ね、そうで性格はまあ優しい真面目とよく友達からは言われますぐらいに書いてもいいと思うけど、うん、その下いらないよね、自分でクールな一匹狼だとは言わないでしょ、いやちょっと痛いやつだなってこの一文だけでこうなんか感じるもんね、この一文いらないね、もう、うん、そうだから、まあうん、もう上だけでいいね、うん、言われますみたいな、よく言われますみたいな、うん、そう自分でもよくわかりませんみたいなね、深夜アニメ大好きでソシャゲもやってますでいいね、そうだね、うん、ソシャゲかっこ FC アイドルマイスターとか激アツも全然入れてて大丈夫、うん、それはいるよね、このハイ課金税がいらないよね、うん、よろしくわらよろしくお願いしますね、挨拶ちゃんとね、はい、よろしくお願いしますだ、うん、好きな異性のタイプ、黒髪で清楚な優しい子、チャラい子、厚化粧の子は NG、 ただしオタクに優しいギャルは可、夢見てんだよな、うん、ちょっとな夢見すぎなんだよね、ちょっとなんか黒髪清掃な優しい子で、しかもなんか少女じゃないと嫌だって言いそうだもんな、うん、そこもちょっと痛いんだよな、まあでも好みは好みだからね、うん、女性に不慣れなので積極的にリードしてくれる子希望です、これいらないね、この W ね、希望ですって何なんで選んでなんで、うん、お前が希望してんのてかさ、清楚で優しいのにリードしてくれるのやばくない、いやそうだよ、なんか求めてるものが真逆なんだよな、うん、あちょっとこれはなかなか、まあでも保存しかできないのでします、痛い、はい、マサル、いい感じのプロフィールができたぞ、完璧だ、ね、そう思っちゃうんだね、次は女性会員の中から気になる人を探していいねを押して、でもな、自分ごめんまたログ出しちゃった、自分からガツガツ行くのって必死な感じしてダサいよな、こういうとこよ、まあ、そういうとこだぞマサル、ちょっとねマサじいさんそこ良くないわよくないぞ、よし今日はもう寝るか、明日の朝になったらいっぱい女の子からいいね来てるだろうし、その中から気になる子選べばいいや、まあ、こういう気持ち ね、なんか選ぶ側の人間だと思い込んでるところが良くないわ、いやそうだよ、うん、それがダメなんだ、まず恋愛っていうのはお互いに選ぶからね、そう向こうも自分を選んでくれるし、うん、こっちも選ぶってことだからね、うん、なんかなんか気になる子選べばいいやって、おやすみ誰もいいねしてこないんだろうな、これからどんな女の子とマッチングできるんだろう、期待に胸を膨らませながら俺は眠りについた、うん、ちょっと待ってね、セーブできるんすか、選択肢のところでセーブしとけばよかった ね、うわー朝か、あセーブできるね、ちょっとここ保存しとくわ、さてといいねはどのくらい来てるかな、俺はワクワクしながらマリーズのアプリを開いた、俺へのいいねは何個だと思う、ゼロ間違いない、ゼロ、はい、うわーゼロだゼロ件一体どういうことだ、もしかしてシステムの不具合か、いやこういうとこも良くないんだよね、こいつ多分ねこうやって生きてきたんだろうね、うん、都合の悪いこと全部言い訳して、うん、自分を見つめ直せ、ふざけるなよ運営、こっちは遊びでやってんじゃねえんだ、わびしよこせ、あこういうね神経良くないわ、そう思って
マリーズの公式サイトを確認してみたが、特にシステムトラブルのお知らせはなかった。どういうことだろう。またログが開いたとごめんなさい。マッチングアプリなのに女の子と出会いなんて、こんなの詐欺じゃないか。いやまあそれは女の子にも選ぶ権利が、もしかして俺のやり方が何か間違ってたのか。間違ってるよ。とやばい、もうこんな時間だ。今日は一限から授業あるから早めに家出ないといけないんだった。あ、これ真面目だな。俺は急いでショルダーバッグに教科書を詰め、そのまま家を出た。ショルダーバッグ、うん、ショルダーバッグね。大学、うん、一限が終わり、学生たちはみんな友人と談笑しながら教室を出ていく。次の授業のために教室移動する者、自習のため図書館へ向かう者、うん、次の授業は出席取らないからバックレようぜなどと騒ぎながらカラオケへ向かう者ども。俺は2限も同じ教室なので、席に座ったまま次の授業開始を待つことにした、うん、それにしてもだ、俺はバッグの中からスマホを取り出しマリーズを起動する。こいつかわいそうだな。新着いいねが0件とはどういうことなんだろう。こんなにたくさんの女性会員がいるのに、誰一人として俺に興味を持ってくれないなんて、やることしか考えてない、チャラチャラした男より、俺の方がよっぽど誠実して優しいと思うんだが、世の中の女性たちは見る目がなさすぎるんではないか。まあ、女のせいにしたら負けよね、マサル。そう、うん、落ち着きな、少し。あ、やって。それ、何のゲーム？うわ！突然声をかけられ、スマホを落としそうになる。顔を上げるといつの間にか茶髪の女学生が俺のスマホを覗き込んでいた。かわいい。お前なんでこんなオタクに話しかけたの？ごめんね、急に声かけて驚かせちゃったね。え、かわいい佐々木、好きになっちゃう。かわいい佐々木と付き合いたい。かわいい。え、なんかさ、めっちゃ清楚じゃない？ちょっと待って、これさ、うん、絶対さ、あのこれほらほら、かわいい。めっちゃかわいい。おっぱいも大きいしね。おっぱいもどこ見てんのよい子。いや、私こういう感じの女の子マジで好きだわ。かわいい。あ、これ別にここ来てる。これいいか。あ、いや全然平気っす。早口で小声なんだろうな。あ、近づいてきた。近づいてきた。佐々木さん、同じゼミに所属してる女性だ、うん、ほとんど話したことはないが顔と名前は知っている。彼女の印象を一言で表すとしたら、どこにでもいる女子大生だ。お前ぶっ殺すぞ。お前ちょっといい加減にしろ。は？ちょっと待って、顔かせ。ちょっと佐々木さん可愛いやろ。何？は？お前なんなん、棚上げやがってさ。マサルちょっとやばいよ。まったく、女子大生という生き物はどうしてみんな同じような格好をしているのだろう。は？は？自分の服装に個性があると思ってるのか。あんなさ、ねえ、ただのボーダーのシャツ着やがって、どこに、ね、島村で売ってるやつだろ、あのシャツ。あんな高校生で、中学生だわ。ねえ、中学生も高校生も小学生も着てるわ。うん、いや、ほんとそう。同じような茶髪に染めて、厚めの前髪は横に流して、毛先を緩くカールをかけて、女子アナ風の清楚系ファッションを身にまとって、いいじゃん、何がいけないんだ、かわいいじゃん。無個性なんてレベルじゃない。遠目から見るとまるでクローン人間だ。いや、お前はそれ以下だわ。本当だよ。それにしても、そんな量産型女子大生の彼女がどうしていきなり俺に話しかけてくるんだ。まさか俺に気があるんじゃ。いや、ちょっとなんかな、なんだろ、1から10までちょっとこいつキモいんだよな。ね、話しかけてくれたことに感謝し、そうそう、何もかも間違ってるよね。いや、許せないわ。佐々木さんかわいそう、無理。はい、あのね、高峰教授からゼミのことで伝言があって。伝言じゃなきゃ話しかけてくれねえよ。あ、はい。そうだ。なんだ、そういうことか。分かってはいたもんの、ちょっとがっかりしてしまう。明日のゼミはディベートをやるから、必ず授業が始まる5分前には着席して待機しているようにだって。はい。マジか。ディベート、特定のテーマについて肯定否定の2組に分かれて行う、討論。古来より陰キャが最も苦手とするものの一つだ。やりたくないな。明日のゼミだけは体調不良ってことにしてサボっちゃおうかな。
ちなみに明日欠席したやつには前期の単位をやらんとも言ってたよ。佐々木さんかわいいな。さすが高峰教授、学生の考えることなどお見通しというわけか。そういえば話変わるんだけど、チーマサル君は今週金曜のゼミ飲み参加するの？いや、ゼミ飲み行くの、マサル。やめとけ。なかなかハードル高いぞ。ゼミ飲み？まさか誘われてないのか。知らないぞ、こいつ。うわ、ゼミのメンバーで飲み会やるって昨日グループライン。グループラインで言ってたやつ。わいは絶対まさにライン交換されてないもん。俺そもそもゼミのグループライン入ってないし、誘われてないから行かないよ。まさるちょっとな。どっちにしろお酒飲めないし全然いいけど。あ、一言余計。そう、全然構わない。飲み会だろうがなんだろうが勝手にやってくれ。別に俺の知らないところでゼミのグループラインができて、できていた事実に傷ついたところとかではない。決してない。あれ、そうなんだ。うちのゼミ結構人数多いし、誘い忘れちゃったのかな。かわいい佐々木さん、いい子だな。いい子だな。そう言って佐々木さんは好意的に解釈してくれたが、普通に俺がいると盛り下がるから意図的にはぶられた可能性もある。もちろんそうだ。そっか、飲み会行かないんだ。いいな。え？今一瞬いいなと聞こえた気がしたが、気のせいだろうか。グループラインにすら誘われない陰キャぼっち男のどこに羨む要素があるのだろう。俺からしたらいつも友達と一緒にいて異性からもモテそうな佐々木さんの方がよっぽど羨ましい。待って、これ入れ替わっちゃう。佐々木さんとは。そんなことないか。きっと何不自由ないキラキラキャンパスライフを送っているのだろうと勝手に思ってたが、そうでもないのか。え、あ、ごめん、なんでもない。それじゃあ伝言を伝えたから、また明日のゼミで。あれ、マナじゃん。やばそうな女来た。うわ、ジーマサルの天敵だ。ちょうど通りかかった巻き髪の派手な女が佐々木さんに声をかけてきた。同じゼミの佐々木さんとよく一緒にいる人だ。名前はなんだっけ、忘れてしまった。ちょうどよかった。今からみんなでカラオケ行こうって話してたんだ。まあでも行こうよ。うぜえ。あ、でも私次の授業が。別に触ればよくない？あの授業の授業は6割出席してれば単位もらえるんだしさ。まあ、あるよね。あるよね。6割出席みたいな。うん、そうだね。佐々木さん、かわいいな。いや、佐々木さんとこの女のなんかユリとかも僕は結構好きですよ。あ、フェッチが出ちゃったね。で、あれ、Gマサルくんじゃん。え、認知されてる。珍しい組み合わせだね。何話したの？やっと俺の存在に気づいた派手女が話しかけてくる。あ、高峰教授の伝言を佐々木さんが伝えに来てくれて。そうなんだ。てか、Gマサルくんが授業以外で喋ってるとこ初めて見たかも。笑。バカにされてんぞ。バカにされてんぞ、マサル。いやー、バカにされてる。ほら、もう行こうよ、カラオケ。私のせいで他のみんなを待たせちゃ悪いし。佐々木さん、そういうところダメなんだな。じゃあ、Gマサルくんも、また明日。フルネームで呼んじゃうんだね、みんな。うん。鈴木さんは申し訳なさそうに会釈し、派手女を連れて教室を出て行った。俺はなんだか釈然としない気持ちで一日を過ごした。そうだね。夜。どうして俺は誰ともマッチングしなかったのか。その原因を突き止めるためインターネットの海をさまよっていた。何かマッチングアプリでモテるための有益な情報がどこかに載ってないか。あ、これだ。ここになら何かいいヒントが書いてあるかも。一流ナンパ師カズオの恋愛必勝ブログ。うわ、
ちょっとなんかこの羽背景とかもちょっとやばいよね。やべえ。当ブログでは、落とした女100人以上の超一流ナンパ師カズオがモテない男諸君に究極の恋愛テクを伝授します。モテる覚悟のあるものは押せ。